皆さんこんにちは。不動産テックコンサルタントの牧口です。本日はですね、ロジカルシンキングの発展系、ビジネスに役立つ実践的フレームワーク思考というテーマでお話をしていきます。フレームワークは皆さんご存知だと思います。 3C とか 4P とか 5 フォース 7S といったものですね。ビジネスの現場では当たり前に使われるこの考え方ですが、意外と効果的な活用方法を知ってるという人が少ないんじゃないかということで、今日は元外資系コンサルタントがお伝えする実践的フレームワーク思考という内容を解説していきます。以前別の動画で説明しましたが、私ベンチャーを立ち上げる前はですね、 KPMG というところとデロイトトーマスというところでコンサルをしていました。でその時に MBA も取ったので、理論と実践という面でですね、フレームワーク思考をお伝えしていこうと思います。最初に結論からお伝えすると、各フレームワーク、3C とか 4P とかはもちろん単体で利用できるんですが、複数のフレームワークを組み合わせることで戦略策定や市場分析が正しく行えるようになりますということなんですね。フレームワークを使って戦略立案や分析を行う思考方法がフレームワーク思考ですが、その効果をより高めるための活用方法の解説です。以前、ロジカルシンキングの動画でミーシーのお話はさせていただいたと思います。漏れなくダブりなくというロジカルシンキングの基本中の基本の概念でしたね。ロジカルシンキングの動画を見ていないという方は、この動画を見る前にぜひそちらからチェックしてください。そうすればですね、本動画の内容がより一層深く理解できるようになります。さて、フレームワークというものはそもそも MEC そのものです。例えば 3C はカスタマーとコンペティターとカンパニーの3つの頭文字をまとめたフレームワークですが、見事に MEC 構造になっています。自社と市場環境と顧客ですね。漏れなくダブりがありません。5フォースもそうですよね。5フォースは経営学者の第一人者、マイケル・ポーターが考えたフレームワークですが、5フォースは供給企業の交渉力、買い手の交渉力、競争企業間の敵対関係という3つの自社から見た内的側面と、同じく競争企業間の敵対関係を軸に、新規参入業者の脅威、代替品の脅威というですね、マーケットの外的要因というものを整理して、合計5つの要因から業界分析を行うというものですね。それが5フォースです。内的要因と外的要因という大きな区切りでまずMEC ですし、内的要因ではサプライヤーとバイヤー、そしてコンペティターというMEC的な分け方、外的要因も今の競争環境に加えて新規参入と代替品という切り口でMEC に整理されているわけです。フレームワークというのは頭のいい先人が考えたMEC構造そのものであり、そのフレームワークを知ってるだけで論理的に破綻のない切り口で誰でもが状況を整理できるとても便利なツールなんですね。フレームワークはその他にも 4P とか 7S とかペストとかブリオなどいろいろあるわけです。それぞれの特性を知って最適なフレームワークを選ぶというのが状況整理のまず大前提になるわけですが、フレームワークというのは単体で使うだけだと本領を発揮できないというのが本日この動画で説明させていただきたい内容なわけです。フレームワークというのは組み合わせて使うことによってより論理的に、より効率的に分析することができるようになっています。4P やってみましたとか、3C で分析しましたというレベルではあまり実務的に直接的に役に立たないわけです。もちろん全く役に立たないわけではないんですけれども、状況を正しく整理する以上のことができないんですね。わかりやすく言うと戦略が見えてこない。では次にどういう手を打たなければいけないのかということを直接的に答えることができないんですね。例えば 3C で考えてみましょう。売買仲介会社の事例で考えてみます。市場環境としては、例えば、融資性も良くて、金利も安いため、購買者の意欲が高いと。で、自社の側面で言えば、有力沿線に店舗を構えていて、買い顧客は確保できるものの、売り物件の物上げが弱くて、競合他社のウェブ査定などに客が取られている傾向がある。こんな形で分析したとします。一見すると、3C のフレームワークを使って、市場と競合と自社の分析ができているように見えますが、これだと全然使えないわけですね。じゃあ具体的にどこが弱くてどこが強みなのか、どれくらい弱くてどれくらい強みなのか、その対策にどの分野にどれだけの経営リソースを注げばいいのか、これが全く見えてきません。 3C という大きな分類での MEC 構造は抑えているものの、その下の階層が MEC 構造になっていなくて、ただの箇条書きになってしまっているというところが問題です。では 3C だけではなくて 4P も組み合わせて分析をしてみましょう。縦軸を 3C、 横軸を 4P で取ってみます。 4P はマーケティングミックスのフレームワークですね。プロダクト、製品、プライス、価格、プレイス、流通、プロモーション、販売促進の頭文字ですね。今更ですけど。3C を基本軸に 4P の観点で競争環境を整理します。例えば顧客が売り手の場合、高く売り抜けたいというのは前提としてあるものの、後々のクレームなどが面倒なので、できるだけ丁寧なアフターケアや接客を求めているという顧客に対しては、自社は沿線ブランドによって地域に根ざした丁寧な接客サポートができるというのが強みになると。こういうふうに明確になってくるわけですね。
逆に手数料は安ければ安い方がいい、できるだけ簡単に売却したいという顧客層に対しては自社の強みを打ち出すことができないというふうに、まあ、縦軸だけミーシーではなくて横軸をミーシーで分析することで考えの抜け漏れを防いで自社にとっての強み弱みを明らかにすることができるようになるわけです。もちろんこの横軸は 4P でなくて 5 フォースとかでもいいんですが、5フォースはどちらかというと 3C の競合環境を整理するために使った方が効果的ですね。逆に 3C のカンパニー、自社の分析の前提になるのがブリオフレームワークですね。ブリオというのは JP バーニーが考えた自社の経営リソースの強みレベルを整理するためのもので、経済価値、バリュー、希少性、リアリティ、模倣困難性、イミタビリティ、組織、オーガニゼーション、まあ、この4つの段階で自社の経営資源、人、物、資金、情報、組織について市場での競争優位性を把握するために用います。経済価値があって希少で真似されづらく活用できる組織になっている状態が競争優位ということで、経営資源や商品の強さ、弱さを明らかにします。さて、なぜいきなり 3C だけを使ったらダメなのか、 3C の前に 5 フォースやブリオが必要なのかというと、まあ、自社にとっての強みと思っていたことが実は強みでなかったとか、他者の弱みだと思っていたものが実は最近状況が変わってもはや弱みとは言えなくなっているみたいなことを精緻に分析できるからです。5フォースによって競合他社のサプライヤーの供給能力が上がってきたために、これまで以上に安価に提供できるようになってきているとか、ブリオによって実はもう自社のプロダクトには希少性がなくなっているみたいなことが整理されるので、初めてファクトベースで 3C の分析ができるようになるわけですね。5フォースで競合分析をして、ブリオで自社分析をした後に 3C をベースに先ほどの 4P とのマーケティングミックスを作るという順番になります。逆に 3C での顧客をどのように設定するかを導き出すために、ターゲット顧客を明確化するためのペルソナを作ったりするわけですね。結果 3C で分析された自社の強みと弱みが SWOT 分析のベースになるわけです。まあ、SWOT はもういいと思いますけども、強さ、弱さ、機会と脅威という分析フレームワークで、まあ、こちらも見事に MeC 構造になっています。次に強さ、弱さを 3C、4P にて明らかにした場合、機会と脅威をどのように導き出すのかというのがペスト分析ですね。まあ、ペストはポリティクス、エコノミー、ソサエティ、テクノロジーの頭文字を取ったもので、自社を取り巻くマクロの環境要因に注目して、まあ、外部環境を整理するためのフレームワークです。政治的、法律的、経済的、社会的、技術的要因という MeC 構造で、市場の変化や自社に対する影響などを見出すためのものですね。さて、これまでの説明で分かっていただけたと思いますが、フレームワークというのは組み合わせて精緻にしていくことでファクトを整理することができる構造になっています。ペストと3種で明らかになった SWOT ですが、 SWOT というのはいわゆる状況整理なので、まあ、そこからクロス SWOT を作って、どこからどうやって攻めていくかっていうのを考えていくっていう順番になります。強みと機会を組み合わせると積極化施策、つまり自社の強みをより発展させていくという施策になります。強みと脅威のマトリックスでは、どのように自社の強みを生かしていくかという差別化の施策が必要になっています。逆に弱みと機会のマトリックスでは、どうやって機会を捉えて弱みを武器に変えていくのか、もしくはそのジャンルに踏み込まないのかという段階的な施策が検討されますし、まあ、弱みと脅威であればもう守りの分野なので、専守防衛か撤退を検討していくという施策が必要になってきます。この段階で初めて施策レベルの傾聴が比較できるようになるので、経営判断としてどのリソースをどの施策に振り分けていくのかという決断ができる段階になってくるわけです。まあ、自社の強みを徹底的に生かすということで、打ち手を明確にするのが、まあ、ポーターの3つの戦略だったり STP 分析だったりするわけですね。まあ、このようにフレームワークというものは複数組み合わせて使うというのが正しい使い方です。まあ、経営会議とかで出す資料でいきなり 3C ですとかで出しちゃダメですよってことですね。さて、まあ、こちら体系図ですが、まあ、この順番でフレームワークを使うというのが一つのやり方です。まあ、他にもフレームワークっていうのは数多くあって、今日説明しているのはその基本的なところだけですね。例えばマッキンゼの 7S なんていうのも有名ですし、ボストンコンサルティングの PPM プロダクトポートフォリオマネジメントなんていうのも本当に昔から使われています。大事なのはどのフレームワークを何の目的で使うかによって組み合わせ方が異なるという点ですね。 7S とか PPM は現状を可視化することで経営判断の土台になるフレームワークなので、当然じゃあ状況が分かったら次にどうアクションするのかっていう決断が必要になってくるわけです。で、アクションに対するフレームワークっていうのも当然あって、例えば 7S で社員の意識改革が必要だとなった時に行動デザインのフレームワークを用いたりします。イギリスのビヘイブラルインサイトチームが提唱しているのが EAST ですね。 Easy 簡単にすることで行動までの障害をなくす。 Attractive 引きつけられるようなデザインやメッセージにする。 Social 他の人の行動を見せる。 Timely 行動しやすいタイミングで介入する。まあ、この頭文字を取って EAST です。まあ、どうすれば行動してくれるかということに対する効果的なアクションを整理してくれているものですね。他にはスウェーデンの行動科学コンサルティングファームインパクチュアリーが考案したリファインというのもあります。
リフレイム、情報の見せ方を変えたり、利益よりも損失をアピールすることで受ける印象や思考の枠組み自体を変えてしまう。エンカレッジ、リマインダーを出したり、事前に約束してもらったり、フィードバックを与えたりすることで行動を促す。ファシリテート、簡単にする、物理的な障害を取り除く。インセンティバイズ、失うことを強調したり、金銭的なインセンティブを逆に除いて、社会的なインセンティブを働かせる、みたいな感じですね。頭文字と、こちら用語が全て最後 E で終わってるので、リファインってなってるんですね。こうした行動デザインは、マーケティングフレームワークのアイドマとか、アイサス、アイシーズなどとも相性がいいです。アイドマは皆さん知ってると思いますけど、アテンション、インタレスト、デザイア、メモリー、アクションの頭文字で、消費者の購買行動を分析したものです。商品を知って、興味を持って、欲しいと思ってから、記憶して購買するってものですね。それが、インターネットとか SNS が一般的になるにつれて、検索とか比較検討、情報共有に焦点を当てた、挨拶だったり、アイシーズがより使われるようになってきています。アイシーズだと、アテンション、インタレストの次にサーチが来て、コンペレーション、比較ですね。で、エクザミネーション、検討、比較検討、そしてアクション。で、最後がシェアということで、情報共有の7段階になってるわけです。例えば縦軸をイーストにして横軸をアイシーズなどに設定することで、どの段階で何に力点を置いたユーザーインターフェースにしていくべきか、どのようなアプローチをしていくべきかなどの整理ができるようになります。さて、いくつかの段階を経て、こうした分析をきちんと行った上で、最終的にそれを1枚で語れるように考えられたフレームワークがビジネスモデルキャンパスですね。ビジネスモデルキャンパスっていうのは、ビジネスの構造を可視化したフレームワークの一つです。アレックス・オースターワルダーとイブ・ピニューリによって開発されました。新規事業を立ち上げるときとか、既存事業の現状確認を容認するために、組織内外で共通認識を保つための設計図になっています。事業のパートナー、サプライヤーとかですね、で主要な活動、経営リソース、何がバリューか、顧客との関係、そしてチャンネル、で顧客セグメント、コストと収益、この9つの観点で分析するものです。初めからこのビジネスモデルキャンパスを作ろうと思っても、ただの過剰書きになってしまってファクトベースにならないので、その前に 3C とか 4P だとか SWOT だとかで情報整理する必要があるってことですね。さて、皆が皆一からフレームワーク思考で考えることは難しいので、 3C とか SWOT とか STP など多段階で分析されたものを1枚で説明できるようになっているのがビジネスモデルキャンパスってことです。世の中には頭の良い人が考えてくれたいろんなフレームワークがもうあって、それを使うことできちんと論理的に思考ができるというのがフレームワーク思考なわけですが、巷のノウハウ本とかだと、それぞれのフレームワーク単体の説明にとどまっていて、組み合わせ方まで説明していない書籍がほとんどなので、このような順番で組み合わせて、説明用のフレームワークに最終的に落とし込んでいくというのが、一つのやり方ですよというのを、本日は解説させていただきました。フレームワーク思考は新規事業を考える際や自社の戦略を考えるだけではなくて、ビジネスをきちんと体系立てて論理的に捉えられるための便利なツールですので、ぜひ正しい使い方で活用していただければと思います。本日の動画は以上となります。今日は本当に基本的なことしかお伝えできていませんが、今後もこうしたビジネスに活用できる考え方やノウハウなどを動画にして配信していきたいと思いますので、よろしければチャンネル登録の方お願いいたします。